急をご利用くださいましてありがとうございます。品川日本橋の乗り入れのため、京成線の快特になりもございます。次は羽田空港です。羽田空港でまた、京急まもなく出ます。天空の支援、あの時だに、ボートに、工事屋へおいでお客様は、エアポート空港をご利用ください。まもなく羽田空港でまたなります。羽田空港でまたお客様は周りのお客様に十分ご注意ください。羽田空港でまたなる時は京急玉田に停まります。途中駅へおいでのお客様は39分間です。エアポート急行少し早めにをご利用ください。降り口は左側です。
まもなく京急蒲田、京急蒲田です。京急蒲田駅横浜方面へおいでのお客様は上の方の3番線から43分発、普通長行き、3番線から47分発、快特京急栗浜駅、上の方の1番線から49分発、エアポート急行鹿山駅をご利用ください。京急蒲田の次は品川に停まります。途中駅へおいでのお客様は左側6番線から43分発、普通品川駅をご利用ください。